ってきたよ新ドライバー。やっほやっほ、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。今回紹介するのは、KZ の最新作にして、ハイブリッド最大構成、低価格8ドライバーイヤホン、KZ-ZAR だ。ZAR は、従来型のシェルと、新型のダイナミックドライバーを組み合わせた、新旧の技術の統合型のようなイヤホン、KZ が自社で開発するダイナミックドライバーの世代が進んだことにより、過去の8ドライバーのちょうどいい塩梅のところにチューニングを設定した、1台で何でもこなせる8ドライバーになっているぞ。今から KZ や CCA 系の8ドライバーイヤホンを買うのなら、これが一番の安牌になってくるだろうな。詳しく見ていこう。ZAR は、僕らがスピーカーと言われて想像するような、丸い形のダイナミックドライバーに、小型の BA と呼ばれるタイプのスピーカーを7台組み合わせたイヤホンだ。2種類のドライバーを組み合わせていることから、ハイブリッド型、と言われるな。ハイブリッド型は、低価格高性能モデルで人気作の多いモデルで、国内のモデルでは採用例が少ないため、中華低価格イヤホンの代名詞的存在ともなっている。で、そのハイブリッド型が現在まで流行るきっかけにして、その後もずっと続いてる原因が、このブランド、KZ だ。マルチドライバーイヤホンは、どんどん多ドライバー化していった時期があったんだけど、KZ は超マルチドライバー化レースを8ドライバーの時点で降りた、が、8ドライバーを大量に作り始めた。現在までに、構成の違いにより、CCA-CA16、CCA-HM20、KZ-ZAX、KZ-ZAX と、7mm ドライバーで2台、10mm ドライバーで2台の8ドライバーハイブリッドイヤホンを発売してきてる。ちなみに CCA-CA16 Pro も発売されてるけど、フェイスプレート以外は基本的に KZ-ZAS と同じなのでここでは省くぞ。これらは、中音域が詰まってたり、低音域がやたら強かったり、開放度が高くて抜けがいかったりと、それぞれ特徴があるんだが、その中でも一番バランスが良かったのが CCA-HM20。今回登場した、KZ-ZAR も、過去の 10mm 機のバランスを取ったようなチューニングになってるんだけど、そうなると、HM20 と ZAR はキャラが被るよな。だが、HM20 と ZAR には、決定的な違いが2点ある。外装からチェックしながら、その違いを見ていくことにしよう。外装部は、基本的に、KZ-ZAS のものに近い、大型ながら耳に収めると安定するシェルと、新しいデザインのフェイスプレートだな。3D シールで、傷がつきやすかった ZAS から、より実用的な仕様に変更されたぞ。KZ 系のイヤホン、というか、中華系のイヤホンは、低価格ながらリケーブルに対応していて、ZAR ももちろんリケーブルに対応。端子は、KZ Type-C、もしくは QDC と呼ばれるタイプの2ピン端子で、他の2ピン端子と互換性がないので注意が必要だ。最初から付属してくるケーブルは、若干高音域が優しくなる傾向があるものの、十分に使える仕様だな。ただ、せっかくこのクラスのケーブルなので、ついでにリケーブルするといいだろう。個人的におすすめなのは、ジアレイの茶色のミックス線だ。安価で KZ の純正アップグレード線と変わらない価格でしっかり音が明瞭になるからな。さて、バランスの良い HM20 と、バランスの良い KZ-ZAR。ZAR は、内部の配置が見えるようになってるんだけど、ここに ZAR と HM20 の最大の違いがある。HM20 と ZAR の大きな違いは、見た目を除けば3つ。採用されているダイナミックドライバーと、それから、音同感の有無だ。HM20 の性能的トピックは、KZ のハイブリッドイヤホンでは珍しい、音同感の採用と、それから、7mm の新型ダイナミックドライバー、XUN7 の採用だった。対して、ZAR の構造は、ZAS のものをベースにしていて、ZAR には、HM20 のような明確な音同感がない。これは、音に影響を及ぼしてると思うが、それよりも大きな変更は、7mm のドライバーが、今度は 10mm に戻ってることだ。今回採用されている 10mm ダイナミックドライバーは、ハイブリッドイヤホンには初めて採用になる。一昨日にレビューした、KZ-DQS にも採用されている、レジェンダリーな 10mm ダイナミックドライバー。早い話、新型で、かつ、従来型のダイナミックドライバーの音色のバランスを最適化し、低音をブーミーにしすぎず、かといって開放度などで音を変えず、オーソドックスを守りながら最適化されたような 10mm ダイナミックドライバーだ。HM20 と ZAR は、BA ドライバーの型番は完全に共通なため、このシェルの構造の違いと、ダイナミックドライバーの違いが、全体の評価の違いに繋がってると思うな。そして、僕は HM20 のレビューの時に漏らしてた言葉があるんだけど、
このバランスで、10ミリダイナミックドライババージョンが出たらいいのにな。出たんだよ。ZAR と HM20 の音色は、かなり近い、が、決定的に違うのが、HM20 で賢く抑えられてた高音域と低音域の部分が、しっかり出てくれることだ。HM20 はイヤホンの測定値的に優れてるのかもしれんが、実用上普段使いするときに大音量で流す人はそういない。で、このイヤホン、そんな実用音量での臨場感で HM20 より優れるし、10ミリダイナミックドライバと7ミリダイナミックドライバには、やっぱり何をしようが重低音の表現力に差がある。でも爆発的低音が欲しければ、先に発売された、より強烈な ZAS があるからそっちで良くないと思うかもしれないけど、さっきも言った通り、ZAR は ZAK の中で一番バランスが良い。何聞いてもブーミーになったり、高音域が抜けすぎたりしないんだ。それでいて、HM20 に時折感じる、高音低音が賢くなってしまった寂しさもない。このイヤホン、ZAS と ZAX と HM20 を足して割ったような、全部の良いところを良い加減に取り込んだ、あっちもこっちも立てた状態のイヤホンなんだ。ZAX が大森林のゴリラで ZAS が密室で二人っきりのゴリラ。そして、HM20 が白衣を着たゴリラだとすると、ZAR のベースは白衣を着たゴリラだ。ちゃんと賢い。ただし筋力による強制ノースリーブだけどな。やはりパワーは全てを解決する。KZ 系のハイブリッドイヤホンの魅力って、BA ドライバによる、ヘッドホンなどでは得にくい明瞭さと、低音域のやたら深く広がる量感による、一般的なイヤホンを超えるスケール感にあると思うんだけど、HM20 はイヤホンとして完成してる反面、それらの KZ っぽさとか KZ 臭さみたいなものが抑えめだったんだよな。ZAR はそこら辺が最大配合だ。ちなみに、音同感の廃止による、中高音域の分離感の低下がちょっと心配だったんだけど、高音低音の奥行きが出たことにより、ぶっちゃけ体感できなかった。エイジング前で高低音が突き抜ける前は、HM20 と音同じじゃねと感じたくらいだったからな。音色を分解していこうか。ZAR の高音域は、従来型の KZ と同様、鋭いもの。ただし、6kHz や 8kHz のピークはなく、10kHz より上の超高音域あたりがより明瞭になってる。ZAX と比べると、滑らかながら鋭さは損なわれず、ZAS と比べると、明らかに明瞭な傾向に。そして、同じバランスの HM20 と比べると、基本的には同じなんだけど、超高音域が強化されたので、より実用的な小音量でのパンチの効き方が強くなっている。僕はイヤホンのボリュームはできる限り絞って使いたい人間なので、こちらの傾向の方が HM20 より好みだ。中音域は、従来型の構造になっているんだけど、ボーカルや、そこに近い楽器の混線はなく、綺麗に聞こえるようになってるぞ。また、このあたりを最重要視した、同じドライバーを見えに搭載した構成になっているので、ボーカルが妙に金属質ということもない。ダイナミックドライバの中音域の解像度も改善されているので、ZAS と比べると、ウォームさでは劣るものの、こちらの方が抜けと量感のバランスが良い。ZAX と比べると、あちらが抜け最重要視なのに対し、こちらはバランスが取れている感じ。密閉感が強すぎる感もなく、きちんとボーカルは刺さらずかつ聞きやすいバランスになっているぞ。そして低音域、レジェンダリーダイナミックドライバは、量感の塩梅が最適化されていて、とにかく強烈な ZAS や ZSX 系とも、そして、抜けの良さ重視の ZAX 系とも異なり、そのちょうどいいバランス、つまり、他の音域が目立って欲しい時にはそこを邪魔せず、重低音がドカンと来て欲しい時には一発強烈な音が出せる。さらに、重低音の表現力で、HM20 に勝るため、常にバランスよく、かつ整った音が望ましい人向けの HM20 と、ドカンとインパクトが欲しい時に、その力を発揮できる ZAR で好みが分かれそうだ。空間表現はこの手の KZ 系イヤホンらしく、非常に優れる。一番近いのは ZAS だけど、ZAS ほど、低音域が空間全体に広がって反響するようなバランスというより、その独特な低音表現を取り除いた、反響が耳に残りすぎない程度に程よく全音域が広々とした空間の中で響くような印象を受けた。耳の中で鳴っている感じもなく、程よい音源との距離感も感じられる。空間表現に関しては、従来8ドライバ4機種と、勝るとも劣らない感じだな。というわけで、ZAR は野生から知恵を得て野生を取り戻したような、なんだか偉く遠回りしつつも、最終的な正解に行き着いたイヤホンだ。バランス系では、こいつ以上のものは KZ8 ドライバでは出てこないんじゃないかと思う。もし、これより優れた8ドライバが出た、と感じるときには、さらなる何かのスパイスを加えた音になるだろうな。
HM20 は絶賛されてる。それは間違いない。ただし、ZAR は、そこにさらに KZ らしさを取り戻したバランスで、僕がずっと使うなら、ZAR の方になるだろう。重低音を再生した時の KZ らしさは、やっぱり KZ 系のハイブリッドを触る時には欠かせない。基本的に、ZAR を使って、バランスをさらに寄せたい時に、ZAS、ZAX、そして CA16 を使うことになりそうだ。6年間の経験を経て、ZST のダイナミックドライバでやりたかったことを完全にやり通した KZ。ZAR はもちろん楽しいが、このレジェンダリダイナミックドライバの小構成ハイブリッドなど、今後の発展にも期待したいところだぞ。といったところで今回はここまで、4ドライバ版とかも楽しみにしてるからな。